はい、到着です。1日1回をしっかりとご飯あげます。基本は朝が多い。全部で1500匹のサバっていうものをこのエリアで本当に育つのかどうかっていう試験養殖をしている段階で、でなぜ試験養殖しているかというと、このサバは実は取れないんですよね、本島近海では。志白諸島本島っていうところの、 この特産品であったりですね、あの名産品を作れないかなっていうことで、この辺りのエリアでも食べられるようになれば、本島のブランドといいますか、あの希少価値が高くなってくるのかなっていうことで、まあ、始めたりもしてますね。これは、サバのためだけに開発されたサバのペレットっていうご飯ですね。魚の、あの魚粉が主に入ってます、7割魚粉です。でこれだけだとどうしても、人間でいうところの胃もたれとかの原因になってしまうので、元気なサバを作りたいので、そのビールの麦芽っていうものは、あの乳酸菌とかたくさん入っているので、まあ、考え方は人間と一緒です。魚も乳酸菌をたくさん摂取すれば腸内環境が整って元気な魚になって身の締まりも良くなって美味しくなるっていう効果があります。だからなるべく自然由来のこういう餌ができないかなっていうのは今後の課題ですよね、養殖業界の。あの人工的に、孵化させたサバの赤ちゃんを今回は取り入れてるんですけど、サバってものすごく寄生虫がたくさんいる魚なんですけど、人工孵化させているサバはもう一切寄生虫がいなくて安心安全なサバですね。あ、もうこのサバはもう絶対に刺身で食べてほしいです。もう刺身で食べるためのサバと言ってもいいぐらい、それぐらい安心安全なサバです。こう自分たちでこう魚をさばいて、新鮮な魚をさばいて、で自分たちで料理したらまた違った、多分今まで味わったことないような魚が食べられると思うので、子供たちにはぜひチャレンジしてもらいたいですね。魚さばきましょう。